シャワーです。トイレかと思ったらシャワーでした。あと熱っちょっと待って、普通にいや口つけたらダメじゃん。熱っ、ちょっと待って、薄いし熱いし。薄いな。
18分。寒いかもしれないから毛布も持ってきてます。電気毛布何しようか。で電気毛布の電気毛布の使うやつよいしょ。
寒いので中に入ってきました。ご飯をトイレの電気どこ？え？びっくりした。壊れたこと思ったな。ほっ、山盛りじゃねえか。あ、
す。